ベトナムネイバー。皆さんこんにちは。こんにちは。7月24日水曜日のベトナムニュースをお届けします。はい。本日の主なニュースのラインナップです。まず、ホーチミン市、ハノイ市、ガナン市の主要3都市。こちら上半期の経済成長が好調でした。それから、アジア開発銀行がベトナムの2025年の成長率予測を少し下方修正しました。ああ、そうですか。あと、ビングループ系の配車アプリ、サイン SM バイクですね。はい、これが観光3都市で新たにサービスを始めたというニュース。はい。それから台風3号。これで下安省で水害が出ていまして、首相が対策を指示しています。被害が出ているんですね。それから株式の売却益に対するキャピタルゲイン税。この導入案が検討されています。税金の話も。そして、日系のホットヨガスタジオラバ。こちらがホーチミン市にベトナム1号店を開業しました。最後に為替情報もお伝えします。盛りだくさんですね。では、まず経済ニュースからお願いします。はい。主要都市の経済成長についてです。まず旧ホーチミン市ですが、第2四半期の実質域内総生産 GDP の成長率、これが推計でプラス 8.22% となりました。8.22%、高いですね。かなり高い水準です。そしてハノイ市がプラス 7.69%。ハノイも堅調。はい。それから旧ダナン市、こちらはなんとプラス 11.77% と。11% 超えですか。いずれも非常に堅調な伸びを示していますね。その背景というのは？やはり海外からの直接投資、これが伸びていること。それから輸出の増加。そして観光業の回復ですね。これが主な要因として考えられます。なるほど。ただですね、ベトナム政府が掲げている年間の成長目標、これを達成するには、下半期、下半期に、さらなる景気の加速が必要になってきますね。今後の課題もあるわけですね。そうなんです。各市とも対応を進めていまして、例えばホーチミン市では、アメリカの追加関税の影響、これを詳しく調べています。ハノイ市とダナン市は、公共投資の推進、こちらに力を入れる方針です。次は、アジア開発銀行、ADB の経済見通しですね。はい。ADB が最新のレポートを出しまして、ベトナムの2025年の実質経済成長率の予測、これを 6.3% としました。これは4月時点では 6.6% でしたので、少し下方修正ということになります。下方修正の理由は何でしょうか？これにはですね、主にアメリカによる関税引き上げの動き、それから世界的な貿易の、不確実性が高まっていること、これが反映されています。外部要因が大きいと。そうですね。2026年の予測についても、これも4月時点の 6.5% から 6.0% へと同じく引き下げられました。なるほど。ただそれでもですね、東南アジアの主要6カ国の中では、依然として最も高い成長率を維持する見込みとはされています。ポテンシャルは高いままということですね。そういう見方ですね。さて、次はビングループ関連のニュースです。はい。ビングループ VIC 傘下の GSM 社、ここが運営している電動バイクの配車アプリ、サイン SM バイク、これですけども、新タにですね、観光地として人気の3つの都市。具体的には、クアンリン省のハロン市、カインホア省のニャチャン市、それからホーチミン市内のブンタウ街区、この3カ所でサービスを開始しました。観光地での展開を強化しているんですね。そうですね。使われる車両は同じくビングループ傘下のビンファスト製電動バイク EVO200 です。環境にも配慮していると。その点が特徴ですね。あと、ドライバーの方々も専門的なトレーニングを受けていることです。今回の拡大で、サイン SM バイクのサービス提供エリアは、全国で6つの省市に広がったことになります。では次に税制に関する動きをお願いします。はい。財務省がですね、改正個人所得税法の草案、これを作成中なんですが、その中で、証券とか株式ですね、これを売却して得た利益、これに対して、新たに 20% のキャピタルゲイン税を課す、そういう案を検討していることが分かりました。20% ですか。現行とはかなり違いますね。現行制度では、売却した金額に対して一律で 0.1% が課税されているんですね。0.1% が一気に 20% に。そうなんです。この変更の理由は、実際の課税所得、つまり儲けですね。これをより正確に反映させるためとされています。なるほど。より実態に合わせた課税を目指すと。そういうことですね。それから電子インボイスの導入も進んでいるようですね。はい。これは急速に進んでいます。2025年の上半期だけで、レジから直接発行されるタイプの電子インボイスシステム、
これを導入した事業所の数が14万6032カ所に達しました。14万。これは前年の同じ時期と比べると、なんと5倍に増えているんです。5倍ですか。すごい伸びですね。税務管理におけるデジタルトランスフォーメーション、いわゆる DX がかなり加速している状況です。次は日系企業の進出についてですね。はい。日本でホットヨガスタジオラバを展開しているラバインターナショナル社ですが、ベトナムでの1号店となる複合型のフィットネススタジオをホーチミン市にオープンしました。ラバが進出ですか？場所はどちらに？場所はキュービンタイン区のディエンビエン風通りです。ふむふむ。この施設の特徴はですね、ホットヨガだけじゃなくて、マシンピラティスとか、アンクラミキックボクシングとか、同社が展開している4つの異なるブランドのプログラム、これを集結させている点ですね。複合型なんですね。そうなんです。同社の海外店舗としては最も大きな規模の施設になるということです。続いて、環境関連の話題です。はい。農業環境省がですね、国内に炭素取引所を設立する準備を進めていまして、年内に試験的な運用を開始することを目指しています。炭素取引所ですか？この取引所では、企業に割り当てられる排出権とか、あるいは創出されたカーボンクレジット、こういったものが取引される予定になっています。環境対策も具体的に進んでいるんですね。そういう動きですね。では、ここからは社会ニュースに移ります。まずは台風の影響からですね。はい。台風3号、名前はウィパーですが、この影響で北中部の下安省で大規模な洪水が発生しています。下安省ですか？これは隣国のラオスでの大雨の影響で、カー川という川の上流からの流入水量が急激に増えたことが原因です。国家水分気象予報センターは、土砂災害のリスクも高まっているとして警戒を呼びかけています。被害の状況は？そうですね。この洪水で、まず万米水力発電所というところへの流入量が設計した容量を超えてしまうという事態が発生しました。それは大変ですね。その他にも複数の道路が寸断されたり、家屋が浸水したり、あと吊り橋が崩壊するといった被害も報告されていますね。生活への影響も大きいですね。そうですね。これを受けて、ファム・ミンチン首相は関係機関に対して洪水対策に全力を挙げるようにと指示を出しています。次はハロン湾の事故についてです。はい。クワンニン省のハロン湾で今月19日に発生した観光船の転覆事故ですが、依然として行方不明者の捜索活動が続けられています。まだ見つかっていない方がいらっしゃるんですね。一部の報道では37人目となる方の遺体が発見された後の情報もありますが、まだ確定情報は確認中です。また、この事故に関連する保険金の支払い総額は日本円で7900万円を超える可能性があるとも報じられていますね。痛ましい事故ですね。続いてはパスポートに関するランキングです。はい。イギリスのコンサルタント会社ヘンリー&パートナーズが発表したもので、パスポートの自由度、つまりビザなしで渡航できる国や地域の数に基づいたランキングです。ベトナムは何位だったんでしょうか？ベトナムのパスポートは世界199の国と地域の中で84位となりました。84位。ちなみに上位は？参考までにお伝えしますと、1位はシンガポール、そして日本と韓国が同率で2位となっています。なるほど。ありがとうございます。次は AI に関する調査結果ですね。はい。独立系の市場調査ネットワーク、WIN というのがありまして、ここが世界40カ国を対象に調査を実施しました。その結果、ベトナムの AI 指数というものが世界で6位と非常に高い評価を受けました。世界6位ですか？それは高いですね。かなり上位です。調査の分析によりますと、ベトナム国民の新しい技術に対する、熱意とか信頼感、これが非常に高いと。その結果、AI を受け入れる姿勢とか、将来に対する楽観度において、多くの先進国を上回る要因になっているということです。技術への期待感が強いんですね。そういうことのようですね。では、最後に為替情報をお願いします。はい。昨日、7月23日の午後5時時点のベトコムバンクの為替レートになります。1アメリカドルは25,930ドン。25,930ドン。1円は 177.35 ドンとなっています。177.35 ドンですね。はい。以上、7月24日のベトナムニュースをお届けしました。今週も様々な動きがありましたね。ベトナムネイバーでは引き続きベトナムの最新情報をお届けしてまいります。次回もぜひお聞きください。よろしければ番組の高評価、そしてチャンネル登録もお願いします。お願いします。それではまたお会いしましょう。さようなら。